皆様にご案内いたします。先ほど非常用設備についてご案内いたしましたが、酸素マスクが出てきた際にはご自身のマスクを外し、酸素マスクを直接鼻と口に当ててください。
今東京国際空港羽田に着陸いたしました。この飛行機は南ウィング4番ゲートまで移動いたします。飛行機が完全に停止し、シートベルト着用の線が消えるまでシートベルトはそのままお締めください。上の棚をお開けになる際にはお手荷物が滑り出ることがございますので十分ご注意ください。ただいまからすべての電子機器をご利用いただけます。またお降りの際には携帯電話、タブレット類、ワイヤレスイヤホンなどのお忘れ物をなさいませんようお座席前でお確かめください。お降りになる際はファーストクラス並びに前方のお客様よりご案内いたします。皆様どうぞごゆっくりお支度ください。また本日は機内 Wi-Fi システムに不具合が発生し、皆様に機内 Wi-Fi サービスをご利用いただくことができませんでした。ご迷惑をおかけいたしましたことをお詫びいたします。本日は1年のうちで日の時間が最も長くなる夏至でございます。夏に至るという言葉通り、この日を過ぎると本格的な夏の暑さが始まると考えられている節目の日で、気温も徐々に上がってまいります。ただいま空港周辺は晴れの25度とのことで、ここ数日は梅雨の晴れ間が広がりました。明日からはまた梅雨空が戻る予報とのことでございます。どうぞ皆様お体を大切にお元気でお過ごしください。今日もワンワールドアライアンスメンバー日本航空をご利用くださいましてありがとうございました。皆様にご案内いたします。この飛行機まもなく駐機場に到着いたします。先ほどスポットを4番とご案内いたしましたが、先ほど入りました機長からの連絡によりますと、この飛行機は北ウィング17番ゲートに到着するとのことでございます。シートベルト着用の際が消えるまでシートベルトはどうぞそのままでお締めください。また
たただいま JAL グループではハッピードリームキャンペーンを実施しております。40周年を迎えた東京ディズニーランド貸し切りパーティーへのご招待券などを抽選でプレゼントいたします。詳しくは JAL ホームページまたはシートポケット内のリーフレットをご覧ください。